観音小屋はお休みでした。続行します。駒止町屋通過。現在標高892メートルです。青空出てきましたね。この谷を降りたあたりがちょうど作事小屋になります。風が強い尾根を渡る風が。花立山荘でですね、休憩を入れようと思います。
ょうど天神尾根分岐に差し掛かりました。花立山荘到着です。ここはなかなか景色がいいんです。ほら、ラストの登りです。